PDR。 どうも PDR さんです。猫の名前が決まりました。 Drum roll please。 ラテちゃんに決まりました。名前を提案してくれた皆さんありがとうございました。そしてうんこうんこうんこという名前を提案してくれた人たちReally? 今日はその報告だけだったんですけど、明日からは通常通り営業します。で、この後ラテちゃんの可愛い映像を見せたいと思います。じゃあまた明日。Does he look like a bitch? What?